すべてのギアには訳がある「ナラティブギア」明日誰かと話してほしいギアの話焚き火台不要が新しいカルチャーになった瞬間キャンプ場では多くの人が焚き火を楽しんでいたしかしふと地面に目をやると野原に残る無残な直部屋と自然を傷つけず焚き火を楽しめる焚き火台を作ろう「逆四角水」当初からスタッフの共通のイメージだった収納性 薄く閉じ、開いておくだけという機能性を目指した。空気穴、燃焼を流すために最適な空気穴は5つ。板の厚み。焚き火というキャンプにおける灯火を一生支えるタフさと耐熱性を実現した。ところが、発売当初、焚き火をする台焚き火は直火だから意味がある。厳しい声が上がった。しかし、確かに共感してくれるキャンパーたちがそこにはいた。今では焚き火台はマナーとなり、 一つのカルチャーになったキャンパーとして大事にしたかったのは自然と共にある豊かな時間焚き火のスタイルに新しい可能性を見た日から進歩はとどまることなくキャンプには欠かせない焚き火の形を模索し続けている焚き火にはマナーとルールが必要だった。